分あったら遠慮なく聞いてください。そうするとこのセミナーの意味が十分分かると思います。で先生もなるべく分かりやすいように話すんだけど、でも先生もどっちかっていうとこう頭の中で考えて話すると理論的になんていうかな、感覚的に話するような、人物なので、ちょっと分からなかったらごめんなさい。一応そういうことあるので、ちょっと頑張っていきましょう。よし、じゃあ、開始します。基本形2番、よー始め。構えて基本形3番、よー始め。気をつけ。レイ。はい、戻ります。構えて基本形4番、よー始め。気をつけ。レイ。はい、戻ります。構えて基本形5番、よー始め。気をつけ。レイ。はい、戻ります。
ます。